になったみたい。やっぱり仲間といるのが幸せか。楽しいことは倍になって、悲しいことは半分になる。一人じゃおじけづいちまうことも、仲間がいりゃできちまうってか。おお、ああ、でも一番はお父さんだね。当たり前よ。ありがとな、バニラ。これでドッジに会ったらチョコボの話をしてやれる。ドッジは今軍に保護されてるんだ。サイコムだっけ。ああ、国運のルシだからな。使命が分からなくて検査受けた。俺は軍に投降する。え？当然ルシは処刑だろうな。まあ軍の奴らも鬼じゃねえだろう。最後の頼みぐらい聞いてくれるさ。処刑の前に一目でいいからドッジに会ってチョコボの話をしてやれたら思い残すことはねえ。でも待ってよ。心配すんな、巻き込みはしねえさ。お前を逃がして俺だけ自首する。そういうことじゃなくて。すまんな、バニラ。おっさん疲れちまったんだ。だけどじゃあ復讐は？ドッチ君がルシになったのはパルスのせいで、仕返しするまで死んじゃダメだよ。私知ってる。エフリーデの事故、犯人のルシを知ってるの？本当か？あの事故を起こしたのは、チキシオ、どこに隠れてやがったんだ。逃げるぞ、バニラ。発砲ふさがりかよ。